はい、手巻きタバコ起点動画始めていきたいと思います。今回はマックバーレンのアメリカンブレンドでございます。アメリカンブレンドっていうのは俺どういうのかは全くわからないで、とりあえずまあ吸ったことないんでちょっと吸ってみるかってことでね。これ 30g 入ってます。値段いくらやったかな、700円ぐらいだったっけ、700円ぐらいだった気がする。お、マックバーレン。マックバーレンの巻き紙がついてます。このマックバーレンシリーズは、バージニアブレンドと、ハーフスワレシャグと、スワレシャグっていうのが他にあるみたいです。と書いてあります。 それでは吸ってまいりましょう。ああ甘い、え、甘い、ああ甘い香りがする。なんか酸っぱいような甘いような、いや甘いかな、甘ったるくはないんだけど甘い香りがしますね。結構刻み幅は普通ぐらいか、若干粗いか、チェと同じかな、チェと同じっぽいな、若干粗い感じになってますね。スモーキングブラウンで、うん。やっぱ甘い香りがするわ。これは期待できる。それじゃあ吸っていきましょう。ああ。軽い。かな。軽いですね。これどっかで吸ったことあるな。あれ？なんか。ドミンゴ。ドミンゴのバニラっぽい。ドミンゴっぽい味。言うても俺吸ったことある銘柄が割と限られてるから。 ドミンゴのバニラのバニラ感をなくした感じじゃない？知らねえけど。ああ、吸いやすい、つうか、ああ、でもやっぱドラムもうまいな。ドラムとほとんど同じような軽さですが、香りが別物で。
こっちはさっき甘いって香りしましたけど、別に、吸ってみると別に甘い香りはしない。ちょっと酸っぱい。バージニアとまではいかんけど、若干酸っぱい。まあぐらいじゃない？あ、こんなもんかって感じですね。案外吸ったことある感じ。結構、バージニアに非常に似てるんじゃないかな。マックバレン。マックバレンはパイプタバコでもあるみたいです。マックバレン。マックバレンか。ああ、スワレがなくなったみたいですね。ハーフスワレだけみたいです。バージニアブレンドとハーフスワレとアメリカンブレンドのみ3種類、マックバーレンは、みたいです。マックバレンのアメリカンブレンドがバージニアとバーレーとオリエントのブレンド。書いてあります。これを読んで、ああ、だからバージニアの、酸味もあったのかと。で、バージニアブレンドがバージニア100%ブレンド。で、全部このマックバーレンはデンマーク産と。で、ハーフスワレがブラックキャベンディッシュ主体のブレンドって書いてありますね。何を言ってるか全然わからない。値段が全部710円となっています。で、先ほど吸った、前回吸ったのが、チェだよね。チェですね。チェがですね、
ルクセンブルク産、バーレー、バージニア、オリエンタル、メリーランド派を使用。保湿剤のみ添加。無香料のナチュラルテイスト。消えちゃった。で、その前に吸ったドラム。が、オランダ産。だそうです。でもドラムも高いよね。1140円もするもん。あれですよ。アメスピのオーガニックと同じです。軽い。うん。です。特に突筆したあれもなく、ちょっと、これは結構吸ったことある感じの味だったんで、ちょっとあれだな。ちょっと残念ですね。まあ、普通ってとこでいいでしょう。これは。割と吸ったことあるなーって。多分、ドミンゴのホワイトと一緒ぐらいなんじゃないかな。アメリカンブレンドで扱いやすいって書いてあるからね、ドミンゴホワイトは、ね。ドミンゴのバニラなくしたバージョンが多分ホワイトだと思うんで。多分そうだと思います。三つ星。ご視聴ありがとうございました。